言おうと思って俺は仕込んできたでしょ MC。 スーパーロトラメクソオヤジバンド大気本願なんちゃってジャパニーズブルーズロックバンドシンス1992俺たちに集まないシャバドワクラブです。イエーイ。俺は昨日バス、ね、午後1時頃に名古屋入りしたんだけど、バスよ東京から着いたら新幹線代なしよ着いたらまあすごい雨で昨日はね、それで折りたたみ傘もピッて出したんだけどちょっとポコってこうちょっとボコ割れてて、まあビショビショ朝は天下の周りもなるパチンコ屋の中からこっちから行ったよまあ、それでね、こうビショビショになりながらぐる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 回って、で、ちょっと、昼間ちょっといっぱい引っ掛けようと思って、まあ探したんだけど、店がなくて、結局、地下の、店に入ったんだ、俺は。そして、焼き鳥のこう皿のこう、なんかほら、なんつうの、こう、なんつうんだっけ、あれ。違う、お店の前に何つったの飾ってあるのさ、サンプルでこう焼き鳥あったから、サンプルが2個あったら6プルこれいいなと思って俺は入ったんだけど、焼き鳥となんか焼酎とって頼んだら、焼き鳥うち置いてませんとか言って、これ、なんで今そこ、外出てたよって言ったら、あれはマグロなんですよって言われちゃって、あれマグロなんだったのかそれで、まあそれ頼んで、で、まあ、飲んでたんだけど、その後、急いで、名古屋城に私は、お名古屋城、ね、名古屋城、誰といたの誰と誰といたの誰といたの、いや、一人俺はいつだって一人さ聞いたよ、聞いたね、何年一人やってんだっけそんな感じで、フラッと俺はね、名古屋回りしてきました。ちょっと待ってね。閉まればいい。ね、そうなんだね。あ、俺じゃない。そうよ。待ってたんだからみんな。
よに線を引く正直に熱い真夏の太陽の頃を出せば一の間に北と南の間に西と東の間に
惑うことをチャレンジしてみた。やっぱりそんなにいかないようだ。天と地はひっくり返らない。歯がないから無理なっちゃせずにおとなしくじっとしてる。このままじゃ落ち込みから出しつぶっているはずもない。Thank you.
ええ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 にゃんがにね来てるんですけど、まあ大体東京でもお客さんが来ないというのはにゃんがで、ね、来るわけがないで、まあジョンちゃんに、頼んでね、アイ社長にこの前に、やっていただきました、ね、ジンジャースリング with パラプルヘッジありましたまた愛社長なんつうから、まあ、昨日まあちょっと一杯引っ掛けたんだけど、愛社長と初対面ね、愛社長どんなキザなやつで来るのかなって、キザでしたね、ただの親父でしたキザでしたねって言って、最初の衣装見た時ともリーダーとは違うよ随分、それから、一番最初にツッキーさんやっていただいて、それから石巻正樹さんでよろしいですよね、ありがとうございました。対話を組んでいただいて、はい、また機会があったら一緒にやりましょう、はい、イエイ、ありがとうございます。それじゃあ宮古屋のラスオーラスはね、ありがとう。